はい、今岡山駅に着きましたね。はい、今帰省客状況ですね。1月3日の夕方前の状況ですね。状況ですね、今の帰省客も多いし、多い状況ですね。今もう今日に帰るの、これが駅の状況ですね。そうですね、これ乗客の状況、ね、ここは新幹線の見えるのは新幹線の乗車、はい、みんな状況ですね。これが周辺の状況ですね。もしいいな、あの新幹線用の ATM が使えない、ここでね、この新幹線特急用の切符売り場で買ってください。どこでもあるんで、場所なんで。大きい駅に限ってですよ、ね、こちらは在来線の、ね、乗り場ですね。これが別の機関に入れましたね。ほんで今の交通状況ですね。交通状況です。こうやって清掃 してますからね、ちゃんと。これが OK、まあ、これが あっち行くんで、ちょっと取り損ね、まあ、これが今の状況ですね。はい、あちらにも切符売り場ありますね。ローマレス、
これがエスカレーター上空天井ですね。でこちらが、今日は晴れてますね。結構快晴なんで。結構公園もあるし、これが岡山市内の状況ですね。これが今の状況ですね。岡山家は公園で遊ぶ夜夕方になるとここもイルミネーション。これが市内の大手の神乗ってますね。結構こちらが停留場というかバスの発着場所、停留場所ですね。今の交通状況と規制状況ですね。ですかね、いろいろあるんで。こういう、はい、これが岡山駅東大連絡通路の場面ですね。今の、ねね、はい、これがか、ね、前回撮れなかったんで、空を見ながらお別れです。それじゃあ。